歴史を紐解けば未来が見える大人の世界史チャンネル、中島浩二です。そして河合塾のカリスマ講師、世界史の青木先生です。よろしくお願いします。お願いします、アートがかなり長くなっていますけれどもまあね、語り尽くせないっていうところがありますからね。たくさん天才が登場しますからね。はいはいはい。で、まあ、17世紀、うん、そうですね、はい、前回ね、バロックというのは様式をお話したと思うんですね、はい。まあ、17世紀のヨーロッパの美術、バロック様式、うん、建物だったら例えばベルサイユ宮殿とかね、はい、で絵画だったらバロック様式で、まあ、特色は豪壮華麗、うん、まあ、当時のね、力だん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 この上昇している国王の力、はい、あるいは経済的力を持っている、まあ、いわゆる市民、うん、大商人を中心とする市民ですね、うん、そういった連中の そうなんていうか起伏を、まあ、体現したのがバロック、ね、だからやっぱりこう、まあ、貨幣経済っていうのがもう今と割と近いような感じになって、でお金が潤沢に使えるようになったっていうところですよね。そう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 。で大金持ちになった連中がやっぱり心の癒しどころというかね、はい、そのために、まあ、芸術に投資をすると、投下をすると、まあ食材の意味も込めてるでしょ。そうですね。で、まあ、いろんなですね、はい、そのアーティスト登場したんですが、まあ、今日いよいよね、有名どころがどんどん出てきます。はい。で、まあ、さっき言ったようにバロック、まあ、いろんなところで発展するんですが、フランス人のね、まずアーティストから見ていきたいと思うんですけども、はい、最初にご紹介するのがね、ラトゥールという人で、はい、まあ当時のまあアーティストと同じように、まあ、いわゆる風俗がですね、庶民の生活を描くということで、はいはい、今ご覧になってる絵ですね、これはまあ女性たちにまあ騙される裏若き男と、まあ、これね、17世紀とか18世紀の絵画によく登場するあれなんですよ、はいはい、で若い連中に、はい、もう女に騙されちゃいかんよと。ああ、なるほど、はい。で、まあ話を聞いてたら、まあ、女占い師に話を聞いてたら、その隙にですね、はい、女から、まあ、財布を盗まれてると。いや、だからこういうことが普通に行われていたっていう、うん、まあ、文化的にもう割と一般的だったってことですよね、うんうん、頻繁にある話だったみたいですどうもね。でこれもそうですね、右側の男の子がね、トランプをして、まあ、グルになった連中に騙されてると。ただ、うん、この男の人の背中にハートのエースがありますよね、うんうん、あ、そうですね。これはイカ様やってるとか。あ、イカ様やってるです。そうです。あ、はい、なるほどね。まあ、よくトランプイカ様の、ね、題材というのはカラバッジョもよく書いてたし、よく出てるんですね。ただラトゥールさんはね、実はまあこういう絵でも有名なんだけども、一番、まあ、彼の真骨頂というのはやっぱ宗教画で、あだ名があってね、はい、夜の画家、カラバッジョなんかそうだけども、やっぱコントラストをすごくはっきり、なるほどなるほど、でライティングがやっぱりね、すごく巧みなんです。でラトゥールもそうで、まあ、彼ほどね、暗闇をうまく使った人間はいないと。その代表的な絵がこれ、大工ヨゼフという絵。あ、すごいな、はい、これは近代以前の海外、こんなその画面が暗い絵ってなかったんですよね、はっきり言って。だからやっぱそのあれですよね、電気がの前ってことですよね。もちろんそれそうなんですけどね。だからその夜ろうそくなんかで明るくなるところのものを描かなかったってことですよね。はっきり言えばそうですよね。でこの絵、まあ、左側が大工ヨゼフで、まあ、イエス様のお父さんですね、はい、でろうそくを持って一番光り輝いているのが若き、まあ、幼少のイエスですね、はい、でこのね、でもわずかな光に照らされているところがなお一層なんか神々しいというかね。あ、なるほど。中世のイエス様だったらなんかピカピカって感じなんですよ。ところが非常に抑えた表現で、うん、逆にイエス様のその神々しさみたいなものを、まあ、いわゆるだから日本でいうところのわびさびってことですよね。それにね、通じるの感じます、ね、うん。あるいはこれイエス様の近くにいたマグダラのマリア、ね、昔娼婦をしていたかもしれないというマグダラのマリアが、はい、やはり静かに考え込んでいると、うん、でこれも彼女の姿を照らし出すのは鏡に映った2つのろうそくだけというね、ということなんですよね、うん、だから鏡1本なんだけど鏡にもう1本が映ってて、うん、で結果として2本でということですよね。これもそうですね。こんなやっぱ暗い絵画はなかったんですね。でも実際にあれなんでしょうね、うん、その当時の家の中ってこのぐらいの明るさだったってことでしょうか、ね、うん、多分ね、逆にだからそういうことだからリアリティもあったんじゃないかなと思うんですよね。あ、なるほどなるほど、はい、でまあこのラトゥールさん、まあ、フランスを代表するバロック画家、はい、そしてなんといってもね、もうバロックといえばバロックの王様というやつがいて、それがオランダ人のルーベンス。あ、ルーベンス、
はい、もうこの人抜きにやっぱりバロック絵画は語れないですね。しかもこの人はあの、まあ、絵描きさんだけじゃなくて、はい、外交官そういう仕事もしてたんですよ。もう知性と教養にあふれていて、あの前回あのご紹介したベラスケスなんていうのは、はい、このルーベンスからすごく影響を受けてるんですね。でやっぱ画家たるものね、絵が上手いだけじゃダメだって、知性と教養をねやっぱりこう描かんと。まあ実際はでもそうなんでしょうね。その技法だけじゃなくて作品の意味だとか、そうですね、やっぱりこう教養っていうのは絶対求められるものでしょう、ね。おっしゃる通りでね、当時やっぱり文字の読み書きのできる人そんなに多くないじゃないですか、はい、だから絵の中にいろんな意味合いを盛り込んでいく、だから情報が入ってるってことですよね、はい、そうなんですよね。でそのルーベンスの代表作品といえば、はい、これあのマリード・メジシスの生涯という連作で、あのフランス国王のアンリ4世という人がいて、はい、その人にあのイタリアからね、イタリア人の娘さん、メジシ家の娘さんがお嫁入りするわけです、はい、でその彼女の生涯を描いた連作があって、まあ、20数枚あるんですけども、これをね描いていくんですね。あのルーブル美術館の中にそのマリード・メジシスの生涯の部屋があって、はい、そこに20枚ぐらいブワーッと並んでるんです。そうなんですか。そしたら今見てる人も、うん、ルーブル美術館で見たことがあるっていう人もいるかもしれないですね。ただそのね、解説が全然わからないし、日本語で書いてないから、うん、全然パッと見ただけで出てきた可能性はあります、ね。マリード・メジシス、メジシスっていうのはメジチ家出身ということですね。はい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 、でまあ今言ったように、そうこれ見るためにはルーブル美術館に行かなくちゃならないと。うん、もう世界最大の美術館ですね。いやー、だから私はまだ一度も訪れてないんですが、これね、真面目に見ようと思ったらもう少年入れてね、1週間くらい行かないとダメです、ね、ということですよね。だからゆっくりゆっくりやっぱりこう一つの作品をきちんとやっぱり見ていかないと、はい、ただね、その実際にこれ無理だと言われてるんですよ。だって700万点あるんです。だから一つ30秒ずつ見ていっても200年ぐらいかかるらしいんで。いやだから、まあ、700万点出してるってことじゃないですよ。あの一応言っときますと、こういう博物館美術館の役割としては、まず展示する、そうそうそう、これがみんなに見えるところ、そして保存する、調べる、そうそうそう、この3つが、でこの2つはみんな知らないんですよね。そうそうそう、だからこの、まあ、展示700万点ですか、うん、700万点でチケット買って入るじゃないですか、はい、で階段を上がっていったら最初にお出迎えしてくれるのがこのサモトラ家のニケという像ですね。へ、これがあれですよね、ナイキの元になったっていうね、そうそう、あのギリシャの勝利のために飛び立とうとする勝利の女神、はい、これがサモトラ家島というギリシャの島で発見されたわけです。ただ残念ながら首の部分が本当だ、折れてないんですね、うん、で30年ぐらい前だったかな、はい、イタリア政府とギリシャ政府か、あとフランス政府が、はい、かなり大掛かりなこう発掘作業というかね、あ、首がないか、ないからそれをね探そうっていうね、かなりやったらしいんですよ。で結局見つからなかった。で見つからなかった時に、当時のフランス大統領はあれミッテランだったかな、なんて言ったかというと、見つからなくてよかったと。見つからなかったんで、我々の想像力はこれからも刺激され続けるであろうということですよね。だからいや、でも僕もどっちかというとそう思います。こういうのは見つからない方がいいような、これだったんだっていうの。そうそうそう、でもすごいですね。あのこれ石の像なんだけど、もうふわっとねこう飛び立とうとする軽やかさ。うちあの40年近く前結婚式、新婚旅行で行ったんですよ、はい、で女房はもうこれがやっぱり一番すごかった。だから一番最初に見て圧倒されるっていうことだから、ね、特に印象残りやすいですよ、ね、これでまあ大体わって思うじゃないですか。でもだから腹いっぱいなんです。でさっきご紹介したうわそのマリード・メイシスの生涯はその一部なんですけどね、展示してる部屋。これもでもこの一部屋で2時間3時間いや、もう物語がありますからね、一つの絵自身にね。そうですよね、また歴史知ってたらとてもじゃないけど動けないってことになります。ちなみにマリード・メイシスがその嫁いだアンリ4世という国王は、はい、多分ねフランスの歴代国王の中で一番じゃないですかね、才能は。ああそうですか、うん。だってあの16世紀の末にね、はい、その即位するわけですよ、はい、でフランスのまあユグノー戦争という内乱を収拾して、はい、でその収拾するときに国民一人一人に、ね、宗教の自由と認めるんですね。で今個人の自由なんて当たり前だけど、はい、でどっちかというと国王なんてそれをこう制限する側なんだけど、はい、いやもうさ無理だと、で心の中まで支配するのは無理だというんでもう認めちゃうんですよ。だそういう意味ではこう先見の明だった男。ただ、うん、時を同じくして日本も戦国時代で宗教っていうことを考えたら、
世界って意外と同じように発展してるんですね。そうそう、おっしゃったんで、もうついでに言っちゃうとね、はい、まあ、同時代に織田信長とか、そうです、豊臣秀吉みたいな、はいはいはい、で、はい、個人の自由というのは確かに認められてなかったけど、はい、じゃあ日本はそれに変えて何やったかって、はい、刀上がりをやるわけですよ、はいはいはい、もう俺今のアメリカの自由社会見るとね、よくあの時ね豊臣秀吉やってくれてたな。なるほどなるほど、うん、だからそういう意味じゃやっぱり16世紀の末から17世紀のあたりって、うん、ヨーロッパも日本も大きなこうなんていうかてあの分岐点っていうかね。そうですよ ね、宗教に関してもそうだし、ね、あの楽市楽座、経済に関しても割とこう自由にやらせた、まあ、今の世界のひな形っていうのがあの時代にこう出来上がっていくんですよね、16世紀の、まあ、でまあちゃんちゃんになっちゃったけどね、本当ここで3分ぐらいでちょっと待ってください、これが本当は3分ぐらいで行く予定だったっていうことですか、ルーベンスまで終わって、レンブラントあたりまで行けるかなぐらいで、やっぱ喋り始めたら止まらんね。あ、じゃあ次回レンブラント、あ、いや、ルーベンスまだいっぱいありますので、あ、わかりました、はい、じゃ あ、 あの次回ルーベンスで、はい。